ご注意ください。乗り継ぎのお客様に接続列車のご案内をいたします。20時15分発津軽線普通列車上田行きにご乗車のお客様は6番線にお回りください。20時18分発大武線ワンマン列車新青森経由浜松行行きは5番線からの発車です。